まあ間違えた。ブード。こんばんは。Good night. Hello everyone.まだ間違えた、誤字しちゃった。こんばんは。ここはどこでしょうか。サラママラン。ささやぽとんランブ。わっ、タワーが来たよ。コーラタワーありがとう。何これ、パンダのタワー。パンダタワーありがとう。パンダ。ここはなんとまだ日本です。もういつまで日本におると思った。あ、ダブルタワーなんや。ありがとう、タワーありがとう。こんばんは。目の前には早川さんがいます。知ってます。カーテン開けても日本。ジャパン、ダリージャパン。配信時間がマレーシアより。確かに、推しの配信が終わって12時に帰ろう。やめて言い方。私は12時からでもできるんですよ、まだ。あ、今日は髪を切ってきたっけね。じゃん、ニューヘア。今日は日本で最後のカットしてもらいに行きました。この美容師さんにはね、3回、これが日本で最後なんですけど、髪切ってもらえませんかって。もう恥ずかしくて、どんな顔して会えばいいかわからんかったもん、マジで。え、まだ日本におったんって思われるやん。だってもう、いや、だってね、最後最後詐欺よ、これは。もうだってもう2ヶ月前ぐらいにもう KLP48 になるので、あのマレーシアに行くので、あの髪最後に日本で切ってもらえ、日本で最後に切ってもらえますかって言ったんですよ、2ヶ月前ぐらいで。まあその次の月に何の違和感もなく、髪切ってもらえますかって連絡して、いやほんまにこれ最後になるんよって、今月末に行くけ、もう一回昨日頼みました、これに最後になるんですけど、もう一回切ってもらう。もうなんかね、別に突っ込まれるわけでもなくね、いいよって感じで、いいですよ、何時にしますかって感じでさらさらっと言いました。サラママラン。どんな反応。いや、もう反応もされんかったね。多分また来月も来ると思われてる。どうする。おもろすぎた。髪を切りましたよ。行くから短めに切ってもらったらって3回目。ほんまにそうよね。3回目、髪切りました。ここは応援しとるけ、ありがとう。こんばんは。
んな髪でも似合う。昨日はね、あのね、昨日は早川社長の誕生日だったんですよ。おめでとうございます。ありがとうございました。そしてですね、サプライズが嫌いなね早川社長にサプライズをしたんですよ。お誕生日おめでとうって感じでね、うん、社長おめでとうございますだって。ありがとうございます。なんかケーキをね、なんか昨日一緒に夕飯食べて、そうそうそう、でそこまでもちょっと言って、私が払ったよ。あ、そうそうそう、夕飯代、今日誕生日じゃけよ、私が払うわ。もうなんで動画撮ってなかった、そういうのだけ。私が払ったとこだけ動画撮ってなかったやろ。撮ってなかった。撮らせればよかった。撮らせ。自動販売機の食券みたいな。ジーってお金入れてた。うん。でありがとうっつって。うん。そしたらなんか帰り、私歩いて帰るわ。いつも同じ家に帰るのに、じゃあ私電車で帰るとかタクシーで帰るとかいつも別々に帰るのね。私は歩くって、うん分かったって言って、いつもは帰るんだけど、なんか昨日は、うん、え、じゃあ私も歩こうかなって急に言い出したんよ。いつも絶対歩かんのに、歩けんのに、もう歩けんやん、歩けん、そう、でもヘトヘトってなるのに、もう誕生日の日に限って一緒に歩くとか言い出して、え、私のプランが台無しになるけって思って、もう、いや私寄りたいところがあるけとか言いながら、どこっつって、どこに寄るんってちょっと遠いよ、あっちの方みたいな言うからさ、反対方向、私はもういいわ帰るわって言って、タクシーに乗って帰ったのね、うん、ほんならね、私がその行きたかったのはケーキを買いに行ったんですよ。そう、サプライズが台無しになると思って、なんでここ今日に限って一緒にやることが言い出したんよとか思ってでケーキ屋さんに寄って、で早川さんお誕生日おめでとうって感じでプレートもつけて、誕生日プレートつけてもらって、まあ、2人で食べるのにちょうどいい大きさ。何が？もう一回言って。え、2人で食べれるぐらいのケーキ、誕生日プレートつけてもらって、その前、早川さんお誕生日おめでとうって感じで、これはちょっと嘘ついたけど、早川社長っていう気持ちを込めてプー誕生日おめでとうにした。ほんまに、いやちょっと待って、でも気持ちはほんまに、いつもお世話になってる早川社長ありがとう、お誕生日おめでとうっていう気持ちを込めてプーだったん、2文字。まあそれでね、店員さんもさ、あの全然聞き取ってくれんかったんよ。プーでって言ったら、フーですかって言われて、いや、プーでって言ったら、クーですかって言われて、いや、フーに丸ですって、フー丸って言ったら、え、フー丸さんですかって言って、フー丸なわけないやん、もうね、もう、いや違います違いますって言って、もう書いて、で、あ、プーですねって言って、いや分かるやろ、プーって書いたことあるやろと思ってさ、ないわ、いやちょっと待って、いや、そんなやつおらん、いや、いかも書いたことないんって思ってさ、マジでさ、そうそうそう、プーですって言って、いや、フーに丸ですってさ、フー丸ですかって、フー丸なわけはないやん、めっちゃおもろかった。まあそれで書いてもらって、プーって言って、まあただいま、ガチャ、ただいま
サプライズだよってケーキを買ってきました。で紙袋で渡されて見たらプーお誕生日おめでとうっていうプレートが一番上にケーキの箱の上に乗っとって、何プーってでもう面白い、自分でケーキを箱から出してプーおめでとうってやつを自分で乗せてろうそく自分で立てて、はいじゃあ火つけて、これ火つけてもいいよねつけてつけて火つけてって言うから、分かったって火つけてはい電気消して電気消して、あ分かったーって電気消して、で歌ったよね。ハッピーバースデーテイユー、ハッピーバースデーテイユー、ハッピーバースデーテイユー、早川プーさん、ハッピーバースデーって。仕方なくふーって消して。おめでとう。なんか嬉しいやら嬉しくないやらありがとうっつってね。そしたらね、泣いたんよ大泣き早川さん。目にゴミが入っただけ。でも。大泣きはちょっと嘘やったけど、ほんまにタイミングく本当にゴミ入って片目だけ目が赤くなったぐらいや泣いたやろ、泣いた今泣いとるやろ、泣いとるやろいやほんまにゴミが入っていけないよ、もう左目だけ赤かった目がああおもろかった、もう最高、全部セルフでした、そう自分で出して、で私が謎にわーって言っとるで自分でプレートつけて自分でろうそく立てて、まあ2本ぐらいでいいかなって、いや全部立ててよでろうそくの火つけてあっちとか言いながら、早川さんがね私じゃなくてサプライズをされてあげました感がすごかったされてあげました、サプライズされてあげました、 あおもろかった。何本あったの？5本、なんか5本で1セットだった。ろうそくつけますかって言われて、もちろんつけますって言った。はいカップーさんって、これ良すぎてビビったよねハッピーバースデーディーは早川プーさんってああおもろかった。いやね、マレーシアに行く前にいい思い出ができました。そうやん、だって来週、来週じゃないわ、来年言われるか分からんやん。しかもさ、事前に6月の頭ぐらいかな、うん、事前にさ別件でサプライズをしようみたいな、うん、別の人に、うんうんうん、そういう相談をしてたの。ここはお世話になった人に、お世話になったスタッフさんにサプライズでありがとうをしたいみたいな、うん、そうだねっていう話をしてて、何がいいかねサプライズの内容、まだおるよ、内容さ何がいいかねってココアから LINE が来て、早川さんハッピーバースデーはどう、マイコハッピーバースデーはどうみたいな、ちょっと待って待って待って、これは誰々さんありがとうの回よねちょっと、あそうやった、しまった、本人にサプライズの相談してしまったって LINE が来た。いやサプライズでなんかデザートプレートみたいな、バースデープレート出してくれるって言うけ、書いてあるけお店のあれにホームページに、いけマイクハッピーバースデーでいいかね連絡しちゃった、私にもう話いやされても困るみたいなね、うん、いやそういうのいらないからって、うん、サプライズとかどんな反応したいか分からんけって言われてって言いながらね、喜ぶやろ、嬉しかった昨日どうだった、びっくりした、うんうんうん、びっくりした、うん、え不審だったよねでもちょっと、うん、ほんま、うん、ナチュラルだった、ナチュラル、だってめっちゃ早歩きで帰ってきたもん。でなんか前あのケーキをこうやってさ揺らさんようにぶつからんように、ぶつかられると、ぶつかられそうな時は立ち止まってスッて不審者ケーキ持ってめっちゃ不審者、こうやって
タタタタタあれってぶつけそうす姿勢よく姿勢よかったでめっちゃ早く切られてお人が来たすみたいな、もう真剣にタタタタタタタす運び屋、うん運び屋めっちゃ真剣に運んだ、焦った。でもなんかちんたら歩いて帰ったら何時に帰ってくるんとかさ、どこまで行ったんやろ、もしかしてサプライズのなんかしようとしてるんかなとか思われたらいかんなと思って、帰ってきた瞬間に誕生日だったことを忘れてた。そんなそのずっと一日中私誕生日とか思ってないじゃん。まあ確かに LINE もしよった、仕事の LINE も。そうですね、いや顔面ケーキしてないよ。綺麗になるね、ここは。え私に、うん、全部食べれる。私にしたらブチ切れるやろサプライズ嫌いな早川さんにサプライズバーンとかやられたら何してくれとんねんってなるやん最悪ってなるやん。私全部食べるわ、顔面ケーキされてる持ってないっつっていくらしたと思ってんのっつってそう、まあ、でもねやめて、もご飯食べに行ったの2人で、そば屋に。こないだもってかもう毎日ご飯食べに、そうやそうや、そ近所のそば屋に行って、そしたらココアはちょっと炭水化物控えるから私はじゃ あそう、ね、サラダとかそういうのにするわって言うから、うん、そうしって言って、うん、水なすっていうメニューがあったのね。あった、水なすヘルシー。そうだ、水なすにしたら、そうするじゃあ水なすとサラダと豆腐にするわって、うんそうしって言った、じゃあ私そば食べるわ、うんって言って水なすが出てきたの、うん、ねっ。そしたらさ、水なすって大体さ漬物が生やん。そうなの、そうなの、知らんのよ。で生のなす切って盛り付け、氷の上に盛り付けられておしゃれな感じで出てきたのだけね。そしたらそれ見ていきなりメニューをバッて取り出して、ちょっとこれいくらする、680円もする、これナス切っただけよね、これで680円って。でめっちゃ小声、小声で、超小声で、でも店員が、いや煮浸しじゃない、ただのナス、切ったナス、水ナスっていう生で食べられるナスなんだよ、大阪の泉佐野とかあっちの方で取れるやつ、泉州で、それ生のやつを切って塩とかつけて食べたら美味しいから、それにしたら、食べたことないからそれにする、好きじゃしなす。そしたらさ、えキューカンバー切っただけよこれ、さっきでいくらなんとか言ってボソボソずっと言ってんので、次のお豆腐ですって言ってお豆腐持ってきた店員をさ、すごいすごい目でにらみつけて、見違うよないですかみたいな顔をしてさ、言いはしないよ、言わんよ。でもココアの心の内なんてわかるじゃん。いや私もだって、え出てきた瞬間顔が固まってしまったもん、えこれ水なす、えその瞬間の顔、私写真に収めとるからさ、いそうやろ、水なすを眺めるそれちょっとびっくりしたもん。でもうなんか水なすなんか来た時に、で一回顔見合わせたよね、え勝手に見合わせて、えでもうメニュー見て、だから面白すぎて写真撮った、もうメニュー見てもさ、えちょ笑い出たもんでして 1,2,3,4,5,6,7,8 キレ680、どんな気持ちで食べたらいいと思った。でじゃあ1個食べたらいいって食べたらさ、うん、なんかこれ食べたことあるやメロンの皮の近い部分やこれに680円はずっと言ってんの。いやマジそうなんよ、もうメロンの全然もう脇役部分マジでいやメロンの甘いところあるやん、で子供が一番テンション上がらん部分、なんかもう味がして、なるほどね、これが水なすか、うんうん、もういらんっつって食べる、うん、もう大丈夫
で結局私が食べた。いやだってどんな気持ちで食べていいか分からんかったよ。ビールと水なす美味しいよ。でビール飲まんもん。そうだよね、子供じゃっけね。でもなすは好きよ、なすは好きよ、なすが好きなんよ。じゃけどちょっと水なすはでさ、それ一昨日ぐらいの話なの。3日前とかじゃん。そうよね、うん、なのにさ今日になってもさ、今日朝も思い出した、朝もさ、そういえばあの水なす高かったよ。そういえばさ、あの水なす高かったよね、あれで680円なくない。今日の朝になっても言うと、いや今日の朝不意に思い出した、そういえばさ食べたよね、私あれで680円取れるな、私も水なす屋やるわ。だけって水なす屋だけって水なすしか売らんのって言われた、しつこくわだって。ナイス、ほんまにやめて、アジュナイスとか言わんでもやめて。セブチが好きで毎日ずっと聴いとるんよ、彩香さん音楽、私もそれに影響受けとるわ。こんばんは、ハロー、グッドイブニング。いや水なすの衝撃はやばかったな、これマレーシアまで持っていくわこの気持ち。マレーシアで水なすやったらいいじゃん。いや売れん、珍しいから食べに来るかも。何が珍しい、生でナスが食べる、エッグプラント生、キューカンバーよ、あ、キュウリだった、キュウリ。エッグプラント生は売れんやろ。いや衝撃だったね、マジでセコい。え、何がセコい、どっちかといえば蕎麦屋がセコいよ。いやいや、一切れ換算するあたりで、え、1,2,3,4,5,6,7,8 切っただけ、やっぱ、でもその蕎麦屋でもね、そう私が節制中だったんよ、あ今日は食べれんわ、撮影があるけ食べれんわみたいな感じでね、前日だったっけ、うん、でも早川さんが食べとるそのなんか蕎麦屋さんのエアコンの下、あエアコンの下でクーラーガンガンの場所で、そうそう、もう凍えるぐらい寒いってなっとって、もうそこでの水なすもねあれだったけど、あの寒すぎてあったかいお汁が飲みたいって言って、早川さんがあったかいかきたまそば、うん、ね、そば頼んだっけ、そばのちょっとちょうだいって言ったら、もう薬味のこんなちっちゃい薬味が入っとったやつ、もう薬味を全部入れてしまって、でその中にかきたま汁をちょんとだけ入れて、で私にはいって渡して、早川さんはもう大きい器で食べて、私はこんだけだったんよ。で周りに外国人の方ばっかりで、わからんやん、外国人の方は日本語がちょっとでいいよって言ってもさ、わからんやん日本語が。やけんもう自分はめっちゃ大きいの食べて、子供にはちょっとしかあげん、わ、意地悪なお母さん周りから見えて私はもうなんかほんまにこんなんよ。それでいいっつったよ。うん、いいよ。でもこれで、あのでまた塩分取りすぎるとさ、いや、よくない。煮込むから夜は。そう、しかも私もほんまちょっとでよかったよって言ったけど、ちょっとでいいよって言って、ちょっとでいいって言ったじゃん。なのにさ、こんなちょっとこんなちっちゃいのにしか入れんくってみたいなさ。いや、そうで、じゃあ外国人の方が、まあ、日本語が分からんことをいいことにちょっともらっ、ちっちゃい器で出されたやつを持って、みんなにこうやってちょっとしかもらえませんでしたみたいな演技しとった。横の人もさ、めっちゃ見とったよね。ちょっと待って、あ、めっちゃかわいそうあれさ、私がさ、めっちゃなんか急に演技しだして、ちょっとでいい、ちょっとでいい、本当にちょっとでいい、あ、本当にちょっとで、え、あの、そんなにいらないなって、え、もうちょっと入れるって言われても、あ、大丈夫大丈夫って言ってたのに、日本語ではそれないけど、表情は。
爆笑しとった、もう爆笑、おもろかった。みんな日本語わからんけ、みんなにあがすっごい意地悪なお母さんとかわいそうな娘に見えるよね見ながら嬉しそうに演技しとったわてかめっちゃ美味しかった、かきたま汁仕組んだ、知ってる、でお、もうちょっと欲しいって言うからいいよっ ってあげたじゃん、うん、その後もほぼそばだけだったからね、天かすとそば、そう、汁があんまりなかった。で、2回目もらった後もすっごい寂しそうな顔したあの子やっぱり足りんかったんやって思わせるためにまたちょっとしかもらえんかった、横の人目合うまで見て目合っとったね、目合っとったよね、苦笑いしとったね、かっこよかった、中国のおばさんカメラでそば、自分のそばの写真撮りながら僕は見て苦笑いしいやおもろかった、もうほんまにおもろかった、やばい思い出し、いやあれはね伝説だったよね、水なすもやし、かきたま汁もやし、ガチおもろかったよマジで。そしあの最初はね横にさ子供と大人、あ家族がおったよね、うん、なんか多分その人たちもうちらの会話聞くためにちょっと全然喋ってなかったよ、だって無言だった、え無言だったなんか私逆サイドの家族やろ、逆サイドの家族で、私サラダ頼んだ時にあこれ前回も食べたわ、そうやキャビアが乗っとるんやって言ってさ、でかい声でとんぶりなのにさ恥ずかしい、知っとるこれキャビアじゃろ、キャビアが乗っとるじゃろ、うん、ってでその前回ね早川さんがとんぶりっていうのは畑のキャビアって呼ばれてるんよって言って、えそうなん、なんかキャビアの味してきたと思って、もうめっちゃ美味しく感じたし、それをパッと思い出してあの食べながらこれキャビアじゃろ、そうじゃろって言ったら、いやそれとんぶりよ、いやキャビアじゃないよみたいに言うけ、え嘘ついたって大きい声でキャビアって嘘ついたやろって言って、隣のお母さんとお父さんも絶対もう絶対聞き耳立てとった、ほんまに嘘ついたやろ、キャビアって嘘ついたやろっておもろすぎる、だから畑のキャビアって言われとるよって言っただけじゃんキャビアじゃないって、あおもろすぎた、嘘ついたやろって、何言われてもいやキャビアって言ったら嘘ついたやろってほんまにね恥ずかしいよ、一緒にご飯食べとるとでもねキャビアの話した瞬間ねキャビア思い出してね、どんどん美味しく感じてくるの。でもキャビア食べたことないやろ、うん、いない食べたことないくせにキャビアの味がするんやろ、多分食べても分からん、磯の味がするんやろ、うん、しょっぱい、わかめみたいなもんやキャビア、まあ、とんぶり美味しいけど、とんぶりめっちゃ美味しいけど、いい雰囲気出してくれる、こんばんは、あーおもろかった、美味しかったよ全部、こんばんは、黒いイクラ、そうそう、イクラっぽいかも、ちっちゃい黒いイクラ、そうそうそうなんや、え、チョウザメ、そう、チョウザメ、今なんか香川ではチョウザメを飼育しとるって書いてある、あ、そうなん、コメント来たよ、じゃあそのキャビア目的じゃん、日本産のキャビアもある、あ、そうなんや、うん、こんばんは、グッナイ、九州の方だったかな、なんか日本産のキャビアを外国に輸出、すごいね、キャビア、キャビアが似合う女になるわ、マジでおもろかった、今日もさめっちゃ恥ずかしかったんよ、私が早川さんにご馳走しようと思ったらさ、お会計お願いしますってスタッフさんに言ってさ、
あ、わかりましたって言われて、もう一回スタッフさんが謎に私たちのテーブルに来て、お会計準備してますって言ったんか知らんけど、私が何にも聞こえんかった、聞き取れんかったよ私が。で、はーいって適当に答えたらさ、あの、あと、あの何、私が、あ、はい、あ、はいはいはいみたいな感じで、準備に時間かかるかなと思っていっぱい頼んだけ、メニュー。なんでそこ大きい声が、お、いっぱい頼んだけ、いっぱい頼んだけ。そしたらね、あの早川さんが、え、ちゃんと聞いとった、聞こえたみたいな言うけ、え、いや今お会計準備してるんやろって言ったら、いやお会計す、なんだっけ、お会計は済んでおります、お会計済んでおりますって言って、誰が払ったんって、もう私が払う予定だったの。恥ずかしかった、もう私が払おうとして呼んだのに、スタッフさんを、しかもスタッフさんがお会計準備してますって言っとるんかと思って、もう適当に流したらお会計を済んでおりますだったんよ。いやでもかっこよかったね、あれ、いつの間にか会計済ましてる。そうだろ、え、トイレ行きます、嘘だった、うん、トイレ行ってくるわって嘘だった、うん、え、すいませんっつって、でそこテーブルチェックのお店なのよ。そうよ、テーブルでお会計をしてくださいってお店だったの、うん、でトイレ行ってくるねっつって、はいっつって、すいませんって、あそこの席ですのなんですけど、会計今ここでいいですかって言ったら、あ、大丈夫ですよ、お席どちらですかって言うから予約名を言った、そしたら予約名でもちょっと分かんなかった、うん、だから あそこのあれですって言ったら、あーあーあーって言って、うん、いいですよってお会計してくれて戻った。すごいスマート。コカはそのままでいてねだって。え、どのまま、え、どういうこと、え、誰が払ったーって言うわ、店中に響き渡る声ちょっと誰が払ったちょっと思わず、だから今日はお世話になったスタッフさんと3人でご飯を食べてた、うん、ありがとうございます会、ありがとうございます会だったら、その LINE で誤爆しちゃったやつ、ここは、うん、ああ、でスタッフさんもびっくりしてた、うん、私が払う、えっつって戸惑ってた、え今聞こえたってスタッフさんも言ってた、聞こえなかった、うん、聞こえなかったけど流した、住んでおりますって言って言ったら、あ、はーいってここで言ったから、スタッフさんが、え、はーい、今の聞こえたっつって、ん、あ、聞こえてないって流した聞こえなかったから流した、住んでおりますって言ったんだよ、誰が払ったー、恥ずかしい、もうおもろすぎて、よかった、楽しい一日でしたよ、あーもう爆笑、マジでほんまにおもろかった、マジで。でさ、今日さ、もう一個おもろいことがあってさ、なんか、昨日、あ、いや、おとといにさ、なんか、なんか、ブラウニーを買いに行ったよ、早川さんが。チョコブラ、チョコブラウニーを。でさ、いや、おもろいことばっかりなんや、みんなごめんね、今日寝れんかもしれん、テンション上がってみんなが。でさ、チョコブラウニー買いに行ってさ、で、あ、これあのラジオのいまいちでお世話になったマサルさん、浜口さんがバレンタインのお返しに行って、あのホワイトデーの時にくださったチョコブラウニーがあるんだけど、あそこが美味しかったって言って、あの早川さんがもう一回買いに行ったよ、そのお店。そしたら、あのこれ買ってきたよって言って、この種類で見て、で、あ、冷蔵庫に入れとくわって言って、その昨日まで私があの食事制限しとったけ、その今日になって、え、そういえばチョコブラウニー食べたんやけどって言って、え、あれ冷蔵庫に入れとるよって言ったけ、あ、分かったって言って、でも冷蔵庫開けてもないんやけん、
あのまあスルーして違うもの引っ張り出して食べとってよ私は。で、あ冷蔵庫いなかったよって言ったら、お母さんが焦り出して、え誰が食べたん、どこ行ったんみたいな、え冷蔵庫どこ行ったん、私入れたよみたいな。で私もさ、もう寒気して鳥肌立って、えで私ね、もう心の内心ではこの人、えなんか捨てた、え間違えて捨てたんかなとか言っとったよ早川さんはね、うん、でも私この人を夜中に起きて食べたんだわってかなた私がそう、そう、そう私が寝とる間にこっそり起きてお腹空いちゃって、 夜食でもう6個ぐらいあったんやけど全部食べてしまったよと思っとったらさ、なんかさ、あのなんか床に置いてある紙袋の中からさ、見覚えあるさ、あの保冷剤のあの保冷バッグみたいな保冷包みが出てきてさ、チョコあったって言ってさ、もうしかもなんで靴下が入ってる紙袋に入れたんっていう、そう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 、冷蔵庫になくて靴下買ってそれを紙袋に入れとって、いやそしたらなんか冷蔵庫じゃなくてそこに入れとったって、そうなんよ。私はもうさ、家のでもほんまに、え誰が食べたんって言って、でも早川さんもずっと探しとるけ、あたかも自分が食べてないですよみたいな感じでもうこの人自分で食べたのに探してるわってか思っとったらさ、ほんまに焦って探し出すけさ、私もえ誰かがこの家に侵入して食べたんやわと思って、もうブワーって鳥肌立って、でもうえもう結構さ私怖かったんよほんまに、笑い事じゃなくて。でちょうどカンドラも、カンドラ上がりだったし、カンドラ見終わった想像力がなんかいろいろなんかあって、そしたら早川さんも食べてなかったし、でごめんね疑って全然いいよていうかごめんね冷蔵庫にあるって嘘ついて、うん、いやびっくりした、焦った私、私もびっくりした、冷蔵庫に入れたつもりがなんで紙袋に入れたんだよ。 でもあれはあの冷蔵庫だと2週間持つけど常温だと5日間ですよみたいな、あそうなんや、そういうやつだったから、いや大丈夫、別にどこに置いとっても大丈夫、あーごめんね。そしたらさ、なんかさ、いやさーって、うん、隣の人が入ったかと思ったわとか言い出してさ、いや隣の人さ入りそうな顔しとるじゃん、いやどういうことっつったら、いやこないだほらエレベーターの隣から出てきたじゃん、だって怪しかったよその人さ、出てあエレベーター乗りますかって感じだったのに、私さーって帰ったよ部屋に、もう一回パタンってドアを閉めてよね、うん、いやおじさんね、なんか後ろめたいことがあるんかと思ってあいつよあいつやと思ったわで申し訳ない早川さんにも申し訳ないし、食べたと思って疑ってごめん、あの人だったらうちに入ってきそうやん、だってあの人だって帰ったもん部屋に、え私のこと嫌いだったかな、一目見て気まずかっただけよ、でもこの前に、そう、その時もね、あのいつもギャンギャンうるさいの犬かと思ったら人やったわとか思われてないとか思われてないかなって犬かと思ったら人やったって、犬かと思ったらそんなに犬かっとるわーって、うん、ギャンギャンうるさいけ犬かとあれって人だったんやわとか思われとったらどうしようとか思ったわ、あーおもろかった、おもろいやろ、さあこんな生活もいつまで続くんかね、そうよ、もうおもろいやろ、めっちゃおもろかったよネタがつきん、毎日1万歩歩いたよ、2万歩歩く暇あったね、今日何歩、やばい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 、今日2万1000歩歩いてる、やばなんで言ったそれ
配信ついた。ついたついたついた。2万1000パーレートルよ。やばいね。ここまで行っとるの。今日私何してた。あ、今日昼間私いなかったのか。うん。会議か。なんかね、一緒におらん日はすっごい歩く。旅しとんけって。でも行けるよ片道なら。旅できる。県越えれるかも。それは嘘。どこまで行けるかな。どこまで行けるんかな。東京駅から品川駅は行けるよ。もう多分すぐよそんな。余裕でしょ。え？30分ぐらいやろ？歩いて。いやもうちょっとかかんじゃない？あんま。でも私なんか歩くの早いみたいで。早い早い、うん、この前解散した時もさ、うん、じゃあ早川さんはすごい分かりやすく、ここをまっすぐ行ってここ曲がったら家よとかね、ここを左に曲がったらとか、右に曲がって何々のところ何々の交差点を右に曲がってとか言うけ指示して、じゃねタクシータクシーで私は歩くの。電車乗ったりタクシー乗ったりする。そう、タタタタタタって歩いていくの。私私は3000円以上タクシーでかかるところに電車で行くの。あそういうこと。ここはいろんなとこ寄り道しそうなイメージ。もうねほんまにね、なんかナビで1時間50分かかりますって出た時は、その1時間ぐらい経った後に、はぁ、あ、一回天を仰いだ。やばい、なんか遠いわと思って。でも歩くやん。そしたら楽しい。景色が変わって、お、なんか景色変わった。はぁ、あ、よし歩こう。でマレーシアではなんかなかなか歩けんよって言われたよ。言われたね。暑すぎて。でも最近も暑すぎたけどね。1時間歩くのはしんどい。いやもう2時間歩く。2時間歩くよね。2時間歩いとるよね。うん。2時間の中でも2時間歩き続けるわけじゃないよ。寄り道して。飲み物買って。飲み物飲んで。マレーシアは歩道が舗装さ、歩道がなんかないんだ。車が多いって言ってたね。そう、ちゃんと歩ける歩道があまりないんだって。楽しみ見出すのうまそうだって、うん、歩きながら楽しい。めっちゃ楽しいよ歩くの。いろんな人を見とる。おもろいもん。何だった？恋愛禁止なの？あ？恋愛は禁止なの？恋愛は禁止じゃろ。どう？どう？社長。好きにしてって感じ。まずなんかやることが多くてそれどころじゃないんじゃない？でまずそんなことしとったら早川さんが何のためにマレーシア行った？いいよ別に恋愛しても。どうなってもいいならね。ちゃんとね責任持たんとね自分の。いやでもなんかせっかくまれ何海外に行く覚悟してちょっと難しいかも。恋愛は自由だから。ただするかしないかは信じるか信じないかはあなた次第です。あ？任せるわって感じ。それでどうしても人好きになってしまってアイドル辞めたくなりましたって、うん、あそうですかだしその程度だったのね。はいはいってこっちは思うだけだし。だってファンのみんなも同じじゃない、うん、みんなも同じ。うん？って言われたらできんよ。あそうやね。自覚の問題。だって別に禁止するもんでもないし禁止してもする人はするだろうし。
うんうん、必死に頑張るはそれどころじゃないけど、俺にしとけよって、いくら持ってる？ねえ金で待って待って待って、私最近ね、早川さんはね、私より私じゃない？どういうこと？ちょっとお金ばっかりになってしまって。違う、男を顔で選んじゃダメだよって。まあ言うね、うん、言っとるね。これはすっごい貧乏なイケメンか、すっごい金持ちのブサイクだとどっち選ぶっていう話でしょ。早川さんは？え、すっごいブサイクなお金持ち。ほんまに？うん。だって、ね、その顔何？え、そのなんかコメディみたいな顔何？どんな顔してた？もうコメディ。なんていうの、なんか4コマ漫画に出てくるような顔。あぁ、おもろ。だってお金があったら整形もできるんだよ。おぉ、でも最近話さんかった？何？ちょっと待って、ぼんやりとしか覚えてなくて話せん、思い出せん。でもさ、でもさ、うん、それが自分の推しだったらって考えるとさめっちゃお金のない推しか、うん、めっちゃお金持ってるブサイクか、うん、だったらお金持ってない推しにと付き合いたいかも。おお、ほんまに全部出してあげる私が。推しは今は？今クプス。一人なんそれ？今クプス。どうやって推し編したんそれマジで。分からん。ライブ見て。大事やねライブ。ライブは本当大事よ。やっぱり一生懸命さん、ファンさん、うん、してる人をさ、いいなって思うもん。うんうんうん、それがたとえ自分に対するファンさじゃなくても、あ、こんな、ね、後ろの方までこんな遠くまでしっかりテンポと頑張っとるやんっていう姿に心を打たれる。あー、確かにね。そっか、そうよね。ちゃんとここは頑張ってね。わかった。わかったよ。なんか昔さ、うん、早川さんだったっけな。誰、スタッフさんだったかな、違う人。言った覚えなかったら違う人かもしれんね。うん、例えその公演が完売せんかった日があった、ガラガラの日だったね、時があって、公演が毎日やってる公演がね、でもこの一人のファンの人の後ろに10人おると思って、その人の今日の感想一つで10人のファンが10人のファンに伝わって、よかったよって言って10人来てくれるか、分からんよ10人かは、その10人が興味持ってくれるか、それから先に繋がらんかの差とかさ、今日だけしか見に来ん人もおるかもしれんのっていうのもさ ね言わんかった、話した、うん、それは私じゃない。誰だった？それは私じゃないけど、そのあんたらにとっては毎日の公演かもしれんけど、うん、見に来るファンにとっては1回の公演じゃんって。確かに。だから全力でやらなきゃダメだよっていうのは、まあ48のマネージャーは多分全員思っとるし、うんうん、言っとる、うんうん、そういう気持ちで頑張るね。マレーシアでもだって貴重な時間とお金を使って見に来てくれとるわけや。そうよね。ただちゃんとその分ちゃんとしっかり返さん。そうや、本当にありがたい。行くまでにもさ、結構お金かかるもんね。かかるしさ、うん、なんだっけ、グッズみたいなの買ったりさ、うんうんうん、ペンライトを買ったりとかさ、準備もしてくれてくるわけよ。
ここに来るまでね、そうそう、来るまでのさ、見えないところでもいっぱいかけてきてくれてる。 そんなね応援してくれるファンって本当にいないよ。いやほんまにすごいと思うよ。こんななのに、こんなただのこんな女の子なん何にもないのにネタだけだけで笑ってもううるさいだけなのにおばあちゃんいやーほんまにそうなんよ。もうもうね、いやただの女の子ですよマジで。ほんまにだってさ歩いとるもん、こういう子。待って歩いとるマジで。そこらへんあれだけ面白いエピソード、いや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 、あのね、私が違う違う違う、私が面白いんじゃないよ。なんか周りがおもろいこといっぱい起きるんよ。いやいや、ここはもう相当おもろいよ。え、そう、え、嘘、え、どこいや、全然おもろい。いや、おもろいよ、ほんまに。父さんもおもろいし、ねねもちーもおもろい。ねねとちー仲直りした。した？うん、よかったよ。二人から愚痴が聞いた、同じこと言っとるやっぱりねねとちーは最近ね、 BTS のあのちーの推しが帰ってきたんですよ。帰ってきたって分かるの？なんて言ったらいい？なんかジンくんね。うん、ジンくんが BTS の、そう、ジン、ジン、あー受胎した、そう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 、兵器から帰ってきたチーの推しなんやけど、それでね、一悶着あったんよ。いや、一悶着のところじゃなかったの。そう、韓国から、韓国を、そう、兵器からハグ会、そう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 、ハグ会でね、人編なのねそう、人編なんや、チーが。ネネがシュガですね。チーもシュガじゃなかった、いやいや、チーがシュガ、それもまた難しい問題がありましてですねあの、そんなの言ったらチーも、チーはもう BTS 全体が好きなんみたいな。でもジンくんとグクが好きなんよみたいな、なんかもうさ事件でも、でそれを言ったら、それをねねから、いやチーが好きなのはジンくんとグクでしょって言ったら、いや好きよ、好きだけど、特に2人は好きやけど、でも好きのレベルは BTS はもう、ま、誰でもみんな大好き、もうみんな好きなの、マックスなのみたいな。でもネネはシュガー、もうシュガーのグッズしか買わんし、なんなんだろうね、これなんて言ったらいいんだろうね。単押しか箱押し、でも箱押しの中でもジンくんとグクが好きみたいな。私みたいなもんね。どういうこと？セブチ全部好きだけど、特にクプスが好きみたいな。あ、クプスが好きみたいな。あ、でもさ、うん、別にさ、うん、誰がおる？他に他の人がおったらさ、誰？ブスンガン、ブスンガン、ブスンガンがのライブに、じゃあ例えば、ジョハン、じゃジョハン、じゃあクプス推しでしょ、クプス推しで、私がもしジョハンのソロライブに行きますって言ったら怒る。いいなーって。でも怒るんよ、それでチーは。ずるいー、バン行きたいやん、私はバンタンの、だってバンタンの一員やんみたいなこと、セブチの一員やんみたいな。わかる、好きレベルは100やけん、120が2人なだけど、それがもうめっちゃおもろいよ。でね、そのジンくんの時は
や、これまたね、もう説明が難しい。いや、ちょっとオタク心って難しいね。難しい。複雑。私はほら単純だから。おー、いいね。でも箱推しじゃろ、セブチ。でも前はジョンハンが好きだったじゃん、前って本当に。もうさ、10日くらい前まで。そうそうそう、マジでさ、ジョンハンしか見えてなかったのにさ、ライブ行った後からも突然クプスに変わったよ、びっくり。ジョンハンのカレンダーは引き出しの中にしまっとる。待って、ファンの皆さん、もし私から教えしても引き出しにしまわんで。ちょっと待って待って、これ1時過ぎても配信できとる。いつまでできるんこれ。ということは、クアラルンプールには時間制限がないということよね。なるほどね。 KLP はオタク心と乙女心は難しいよ。いや、しまわんでほしいね。悲しいよ。で、クプスのカレンダーを新大久保に買いに行った。早い、行動力。あんまりベッドから動かん、早川さんが。いや、なんでわかる？あんまりどころじゃないよ、ベッド大好き。 MBTI 診断にハマっとってさ、私たち。いや、もうさ、 MBTI バカにしとったの、はい、マジプーさん、うん。そしたらさ、私冒険家のこういう人、うん、みたいなさ、うん、やつが全部私なの。特徴がね。風呂には入りたくない。風呂に入ると言ってから2時間かかる。ほんまにそう。休みの日はずっとベッドにいる。常に携帯を見ている。うん、全部私やみたいな。そう。で、メニューはひたすら決められない。ほんまにそう。全部私。チェキンさ、だからもうそれが面白すぎて、早川さんがさ、お風呂入るって言った瞬間さ、もう私さ、座るなって座ったら、座ってからまた長くなるけ。もう座らんで、そのままそのまま立ったまま、すぐ入って。ああ、おもろ。うん、座ったらね、座ったらそっからまた動かんけ。私はエンターテイナーだったら一緒やん、ここと。お、一緒やん。私はエンターテイナーです。 MBTI 診断、え、変わる、毎回変わるって。カムダリーマレーシア、おー、サヤダリージャパン。そうそう、おもろいですよ。やばい、眠たくなってきた、一気に。もう1時やし、そろそろ寝よっかな。明日もまた起きなきゃいけないじゃん。あ、朝ではないのか、昼。朝。朝。寝たいと思います。いきなりですが。寝かせね、寝るよ。すぐ寝るよ。いや、お風呂入らんといけないよ。私はすぐ入るけ。早川さんと違って。今から筋トレが始まる。あ、いつものね。筋トレが15分で終わるって言って、ちんたらちんたら筋トレをするんよ。ちんたらする筋トレが一番きついんよ。まだ終わらんの、早く帰り。人のこと言えんくせに。なんで人のことばっかり言うんよ。分かった今筋トレするんやわ。でもするってなったら無言でしてる、ずっと。そうです、皆さんはしっかり寝てください。いい夢を見ましょう。そうですよね、今日は水曜日。週の中こんな夜中に配信、ギャーギャーうるさい配信、見てくれてありがとうございます。おやすみなさい。皆さん、ランキング読むね。13位バオバブ、
12位歩む、11位まきまき、10位としき、9位ピッチャ、8位すばる、7位すえん、6位ポッパやしまちゃん、5位あぶてつ、4位こにょ、3位チャーミー、2位かつお、1位は早川社長、誕生日おめでとうございます。ココアにはまた別にコーラさん、ありがとうございます。今コーラ飲んでる。私コーラ嫌いコーラ味嫌い。味ね、うん、ゼロコーラじゃもんね、一応。一応ね、うん、おやすみなさい、皆さん、ワイワイ、グッナイ、バイバイ、じゃあね、じゃあね